ビジネス天国沖縄。この番組はこれから沖縄でビジネスを頑張りたい人、起業したい人のために沖縄でビジネス展開している人たちにインタビューをし、その秘訣を聞くだけでなく、仕事をしながら子育てをするためのコツについての情報を提供する番組です。お相手は、子供を親の価値観でいい悪いの判断をしない子育て法を受け止める子育て提唱者、私新保よしやと、住む場所や職が変わっても仕事に苦労しない適応力について研究している鈴木みどりの2人でお送りいたします。というわけで、今日もみどりさんはなんかね、お仕事すごい頑張っているようで、今回も私一人でお届けしたいと思います。番組ではメッセージをお待ちしております。メールアドレスは761@fmkoza.jp、 761@fmkoza.jp。 ファックスは0989348653、 0989348653です。また FM コザではユーストリームで映像と音声を配信しています。 FM コザのホームページから見ることもできますので、そちらもお楽しみください。 Twitter も連動しているので、ぜひねツイートもしてみてください。よろしくお願いします。この番組は清武材木店、和洋菓子福屋、モノスタイル、ハッピーシーサー、デリフォトマルリ、タサトファームの提供でお送りいたします。それでね、映ってこんな感じで、それでできています。大丈夫です。よし、あ、写真撮って、CM 中の会話も普通に今撮れてる状態なので。あ、そうですか。はい、後でユーストリームじゃねえ、 YouTube にアップされるとこの会話も全部出てる状態で、ビジネス天国沖縄、今週もスタートしましたけれども、ラジオの前の、ね、皆さんはどんな1週間だったでしょうか。きっと今週もね、素敵な1週間だったと思うんですけれども、週末、先週末ね、台風来ましたよね。で、実は僕、台風来てる中、東京に行く予定がね決まっていて、台風の中ですね、僕東京飛行機乗ってね行ってきたんですけど、飛行機乗る時からもうすごいガタガタ揺れててね、ちょっとねびっくりしてたんですけれども、で週末東京に行って、実はこの番組が始まるね、本当ねちょっと前に沖縄に帰ってきたっていうね、そんな状況でございます。さあ、
今週もゲストの方をお招きしておりますので、早速ね登場していただきたいと思いますので、では自己紹介からお願いします。どうぞ。はい、はじめまして。沖縄県宜野湾市初骨盤矯正ストレッチ専門店ハッピーストレッチサロン D 骨盤&ストレッチお兄さんこと池村幸太郎です。よろしくお願いします。はい、骨盤&ストレッチお兄さん、はい、池村さんというわけで初めましてですね。はい、初めましてあのね、あの番組が始まる30分ぐらい前にね、あの会ったばっかりなのでね、本当に初めましてというね状態なんですけども、あの入ってきた瞬間、いや緊張してるんですけどってずっと言ってて今もね緊張してる感じなんですけど、あの骨盤&ストレッチお兄さんね、ハッピーストレッチサロン D、はい、ということなんですけれども、そもそもこれなんでねこういうストレッチサロンというか、こういう骨盤&ストレッチお兄さんということをねやり始めたのかっていうきっかけをねちょっとね聞いてみたいんですけれども、どんなきっかけがあったんですか？はい、高校3年生の時にカイロプラクティックと出会い、高校を通いながら夜間の学校に入学しました。スクール生徒では最年少記録みたいだったです。その後1年インストラクター指導し、名門クリニックで約2年働き、ストレッチを専門としているお店で修行し、ストレッチの先端技術を習得しました。2014年6月に独立しました。そうなんだ。独立をさしようと思ったきっかけみたいなのってありますか？そうですね、やっぱり、うん、あの骨盤矯正とストレッチを、うん、あの中心に歪みを整えたいというのがありまして、うん、自分では伸ばしきれない筋肉をサポートしていきたい、お客様により良い技術を提供していきたいという意味で独立しました。そうなんだ。はい、でちょっとね気になるのがね、そのストレッチと、はい、なんていうの、骨盤矯正とかだから、その、はい、マッサージってあるじゃないですか、はい、何がどう違うのか正直ちょっとよくわからないんですけども、どんな違いがあったりするんですか？整体とマッサージとの違いは、うん、筋肉を伸ばすところが一番違いますね。筋肉伸ばす、はい、ほう、マッサージのように指圧をしたり、うん、ほぐしをしたりする感覚の他に、終わった後に伸びた、うん、すっきりしたという感覚が得られます。継続的に続けることで、あぐらがかけなくなった方が楽になったり、スポーツ大会のパフォーマンスが高まったなど、嬉しい言葉をいただきます。ということは、なんだろう、イメージとしては、はい、ま、指圧、ま、マッサージっていうのは、押すっていうイメージ、はい、で、ストレッチは押すではなくて、その今のお話で言うと、伸ばすとかっていう感じなんです。伸ばして何？リラックスさせる感じなのかな。そうですね、伸ばして筋肉を、うんうんうん、奥をあの整えるというイメージですね。へえ、そうなんだ。そっかそっか、なるほどね。なんかストレッチとマッサージとかって正直あの受ける側ね、受ける側としては、はい、何が違うんだろうっていうのがあったんですけど、はい、今のでねなんかね、なんかちょっとその疑問がね、僕の中の疑問がねちょっとね取れてね、ある意味これもねストレッチみたいなもんですよね、きっとね。そうですね、ほぐされたっていうね意味ではね。でその伸ばすっていう、うん、ストレッチなんですけど、そのストレッチってどんな効果がねあるのかなっていうのをちょっと聞いてみたいんですけど、はい、どんな効果が、うん、ストレッチをすることで柔軟性が高まり、血流の流れが良くなります、うん、肩こり、腰痛、姿勢改善、怪我予防、ストレス回復などたくさんの効果が得られますよ。スポーツ選手ではイチロー選手、マイケン選手、うん、キングカズ選手、芸能人では綾瀬はるかさんなど、ストレッチをたくさんの方が大切にしております。へえ、結構良くなるんですか？結構良くなります、柔軟性が高まると、はい、へえ。僕ねめちゃくちゃ体硬いんですよ、はい、っていうことはそのなんだろう、体が硬いというか、その、まあ、変な話こうなんていうんだろう、あの前屈っていうのかな、この床にねこう僕手つかない人なんですけど、はい、
そういう体が硬い人はやっぱり血流の流れもそんなによくない、よくないというか滞ってたりする可能性があるんですか？そうですね、あの血流の流れが悪くなるとむくみにつながりますので、そういった意味で体が硬いと思います。あ、血流が悪いとむくむ、はい、むくみます。へー、はいはい、そうなんだ、はい、そうか、なるほどね。あ、僕まさにさっきちょっと言ったんですけど、はい、本当に本当何時間か前にこの東京からね飛行機で戻ってきたばっかりなので、はい、そういう飛行機に乗っててよくなんかむくむとかあるじゃないですか、はい、あれもまさにその血行が悪いからっていう感じなんですかね、はい、そうですね、飛行機乗ると多分気圧が下がるので、うんうんうん、そういった意味でむくみやすくなったり腰痛が出てきたりすると思います。へー、じゃあそっか、気圧のね影響もある、はい、あ、なるほどね、そうかそうか、それがねストレッチの効果なわけですね、はい、でそんなストレッチをやっている、お店じゃないですか、はい、サロンリーはね、でどんな感じでねそういうお客様にどんなことを提供しているのかとか、どんなお客様がよく来るのかっていうのをねちょっと聞いてみたいんですけど、はい、はい、お客様は20代女性、うん、50代、スポーツをやっている人、ビジネスマン、子供から大人まで幅広い方にご利用されてますね。へー、はい、子供ってどれぐらいの子供が来るんですか？そうですね、小学校のスポーツやってる方とか部活生とか、うんうんうん、あとはもう体が歪んでいる、体が歪んでいる、はい、小学生でも歪んでいる方がいるので、お母さんが連れてきたりもしますね。その体が歪んでいる子供っていうのは、はい、なんだろうな、何を見てというか、どういう何が原因でというか、そういうどういう症状というかそういうのが出てるんですかね、はい、やっぱりあの左右差が、右肩が下がったり、うん、あの左足が長くなったり、うん、検査をしていくと歪みが見つかっていきますね、うん、その原因ってどんなことがあるんですか？やっぱり日頃の生活習慣だと思います。うーん、例えばどういうことをするとその、うん、なんだろうな、肩足の方が長くなったりとか、うん、肩が下がったりっていうのが出てきちゃうんですかね？座り方など、座り方、はい、歩き方、そういった細かいことがずっとストレスに変わると歪みに変わっていきますね、うんうん、へー、歩き方と座り方か。歩き方って何、例えば、はい、なんだ、どんな歩き方っていうか、なんかこんな歩き方はやめた方がいいみたいなのってありますか？まずあの女性ですと、うん、バッグを持つ方がいるので、うんうんうん、重いバッグを例えば右肩に持つと、うん、必然的に右にストレスが加わるので、うん、右に体が歪んでいきますよね。あ、重さでね、はい、うんうんうん、そういったところから小さなあの歪みが最終的に大きな痛みに変わってきますね。へー、じゃあそれを例えばあの改善や予防するための、はい、うん、方法みたいのってあるんですか？もうまさにストレッチと骨盤矯正をやってもらえれば、へえ、改善されます。そうなんだ、はい、そっかそっか。でお店ではどんな感じでそのなんだろうな、指導じゃないけれども治療とか、はい、そういうサポート、はい、どんな感じでやってるんですか？うつ伏せを して最初に、うん、その後仰向けで自分で伸ばしきれない筋肉を伸ばしていきますね。うん、うん、時間で言ったら何分ぐらいですか？一番短いコースで30分なんですけど、うん、皆さんも来た方はがっつり60分コースをやっていきますね。お客様は寝ているだけですので、うんうんうん、痛くないので眠る方もたまにいます、うん、へー、はい、そうなんだ、寝てるだけか。へー、その例えばね、はい、初めて、来た人に、はい、おすすめするとするならば、どれくらいの時間、まあ、もちろん個人差もあると思うんですけど、どれくらいやればその改善が見られる目安になる時間というか施術時間みたいなのってあるんですか？そうですね、初めて来た方は皆様あの45分ぐらいコースをおすすめしていますね。人間やっぱり合う合わないがあるので、うん、いきなりがっつり長いコースやっちゃうと、うん、痛みが出る場合もあるので、だいたい真ん中の45分コースをおすすめしていますね。そうなんだ、なんかガッチガチだからといって、はい、その長い時間やればいいっていうわけでもないんですね。そうですね、あの時間より質ですね。うん、やっぱり、はい、ただ長くやっても意味がないので、うん、あの時間をコンパクトにより良い技術を提供しています。うんうんうん、そうなんだ、なんかね、
受ける側のイメージとしては本当になんか長くやればやるだけその効果がね、はい、あるんじゃないかなって思いがちなんですけれども、はい、そうでもないんですね、はい、そうか。ストレッチすね、なんかなんだろう、あのスポーツやる前にもう ストレッチとかするじゃないですか。やっぱあれも重要だったりするんですか。重要ですね。あれはあの今から体がスポーツをしますよ、うんうん、動きますよっていう合図にもなりますので、うんうん、あのただストレッチやるだけでなく、うん、精神的なことから落ち着くので、うん、スポーツ始まる前のストレッチは大事ですね。怪我予防にもつながりますね、うん、そうなんだ、怪我予防か。じゃあ普通の日常生活でも例えば朝起きて、はい、なんか腕をちょっと伸ばすとか足を伸ばすっていうことをした方がそのこれからせ、ね、今日一日始まるっていうことを考えた時にやらないよりはやっぱ朝でもそういう、まあ、スポーツ選手に限らずね、はい、普通の、まあ、例えば主婦の方だったりとかでもやった方がある程度予防になったりするもんなんですか。もちろんです。あの朝やるだけでも、うん、あの怪我予防にもなりますし、うん、一日すっきりする爽やかな一日になると思います。そうかすっきりするっていう意味では、はい、その朝だけじゃなくて寝る前とかでも良かったりします。ひょっとして。そうです。あの寝る前ぜひお風呂上がりにストレッチを風呂上がり10分毎日やるだけでも、うん、あのかなり動きやすさ出ると思いますので次の日すっきりすると思います。そうなんだ。やっぱお風呂上がりがいいんですか。そうですね。お風呂上がりはゴールデンタイムって言われてますので。へえ、すごいゴールデンタイム。はい、言われてるんですよ。血流の流れが良くなるので、うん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 、プラスストレッチをすると、うん、もうより良い体になりますね。そうなんだ。じゃあその例えば子育てをしているね、はい、まあ、お母さんだったりとか、まあ、お父さんもそうだと思うんですけれども一日のね最後というか寝る前とかにね、はい、お風呂に入った。でも お風呂に入ったって今思い出したんですけど、はい、沖縄の方ってあんまりお風呂入らない人がいたりするじゃないですか。お風呂入らないって、うん、あのシャワーで済ますっていう意味ですよ、はい、うん、シャワーで済ます方が多いような感じがするんですけどやっぱりシャワーよりもお風呂の方がいい感じですか。そうですね。お風呂の方がいいとは思います。やっぱりあのシャワーって立つじゃないですか、うん、それよりも座ってできるので、うん、そういった意味でも、まあ、でも沖縄の方ねシャワー僕もそうですけどシャワーが多いので、ね、ただですよ、ね、シャワー後でもいいとは思いますよ、はい、体を温めるってことが大事ですね。あ、なるほどね、はい、そこか。ポイントとしてはその体を温めるがポイントで、はい、その温まった状態でストレッチをやるからこそ、効果も高いっていう感じなんですね、はい、そうですね。そうか、なるほど。じゃあせっかくなんで、はい、そのね今あのストレッチの話が出たので例えばそうだな、まあ、僕はコーナーで子育ての話とかも聞くので、子育て中のお母さんにおすすめのストレッチみたいのがあったらちょっと紹介してもらえるとね嬉しいんですけど、そんなのって何かありますか。じゃあちょっと一つ紹介しましょうね。はい、あるんだ、すごい、はい、急なんであの子育てしている方、うんうん、皆さんそうですけどやっぱり抱っこするので確かに腱鞘炎の方が非常に多いんですよ。ほうほう。ですので、うん、まあ、手首を伸ばすストレッチを少し紹介したいと思います。はい、これねあの皆さんご存知だと思いますけどね、後でねあのラジオなんであの声だけじゃ伝わらないと思うんですけど、あの番組ね終了したらあの YouTube にねアップされますのでね、あの詳しい動きとかそっちで見てもらえるとねいいんじゃないかなというふうに思うんですけども、はい、では早速ねどんな感じでやるのかをねあの解説付きでやってみてください。はい、座ってもできるんですけど、うん、まず手首をまっすぐ伸ばします、うん、そのまま反対の手でぐーっと伸ばしていきます。あ、ちょっと待って、僕もやってみよう。はい、あ、こんな感じ。できれば肘を伸ばすイメージで。あ、肘伸ばすんだ。はい、このままぐーっと伸ばしていきます。ほう。で伸ばすと次は反対ですね。そのまま反対。あ、なるほど。今度は手のひらを外に向けてって最初伸ばすけど、今度は手のひらを内側にする。はい。このぐーって伸ばしていきます。ほう。これだけでもだいぶ変わりますね。はい。ただあの、うん、痛みが強い方とか、うん、体調が悪い時には控えてくださいね。そうか痛みが、ね、あったらなんかかえって変な違う、はい、とこ痛めてしまうかもしれないし、はい、体調が悪いっていうのはなんかどういう。やっぱり熱がとか風邪がある時とかは、うん、あのやっぱり睡眠を取ることが一番大事だと思いますので、うん、ストレッチするよりも一度
うん、眠ってもらってすっきりした後にストレッチやるといいと思いますね。そうなんだ、はい、なるほどね。そういう、まあ、さっきもちょっとね ありましたけども、ただやればいいっていうわけでもなく、そのゴールデンタイムと呼ばれているお風呂上がりにね、はい、やるっていうのもねもちろん大切だし、その体調がね良くない時にもうあまりおすすめはしな い, いう、そうです、はい、感じなんだ。そうか、なるほどね。で実際に今そういうお仕事をねされてるじゃないですか、はい、独立してご自身の、サロンをねお持ちになって、やってるわけなんですけれども、そうだな、池村さんが自分でそういうサロンを開いてね、どんなことを大切にしながらそういう仕事だったりとかをやっているのかなっていうのをね聞いてみたいんですけど、はい、うん、まあ、仕事もそうですけどプライベートでもやっぱり家族を大切にしてますね、うん、特に奥さんですよね。あの26歳で独立を、うん、したんですけど、うん、奥さんが一番に応援してくれて、うん、本当に感謝です、うん、で今もお店のアドバイスをしてくれて、うん、一番のビジネスパートナーでもありますね。で2014年10月には、うん、長男も誕生してパパになりました。ほうです。10月に移転する際に、うん、お腹の中に赤ちゃんがいました、うん、そんな中お店の内装を手伝ってくれた奥さんは、うん、もう一番の感謝ですね。おかげさまで店内は可愛く、特にトイレは注目ですね。へで、お客様はやっぱり一番に大切にし、うん、感謝にもしていますね、うんうん、特に来店した時よりも、うん、帰る時はもっと笑顔に、うん、常に安心安全を心がけ大切にしていますね。そうなんだ。トイレに注目ってこれ聞いても答えてもらえますか。どんな感じなんですそのトイレ。一番は見てもらった方が分かると思うんですけど、うん、可愛いです一言で。可愛いです、はい、例えば何だろうな、色でイメージするとしたらどんな感じの色になるんですか。緑、はい、癒しの、あ、緑だ、森みたいなイメージ。そうです、緑だと、うん、森というか、うん、海の緑な感じ。はい、そうです、そうです、はい、ああそっちの方の緑と、はい、っていうことは沖縄の海の色のイメージって感じかな。そうですね、はい、そうなんだ。じゃあお店作りするときにトイレに結構こだわったんですか。そうですね、トイレやっぱり綺麗だと、うん、皆さん、うん、爽やかな気持ちになりますし、うん、ビジネスする上ではやっぱりトイレをかなり綺麗にしてるところは繁盛するっていうのをちょっと聞いたので、うん、確かにね、出勤したらまず朝、うん、トイレ掃除頑張ってます。あ、だってトイレの神様がいるって言われるぐらいですからね。そうですね、はい、そうか、すごいね。それにしてもさ、その何、奥さんがさ、その応援してくれるっていうのはもうすごい大事だと思っていて、はい、まあ、これから仕事をするっていう人もそうなんですけど、この番組でも何回か言ってるかもしれないんですけど、応援してくれる人がいるっていうのはすごい、その自分のね、よし頑張ろうっていうような、エネルギーにつながるっていうのはあるんですけど、その応援してくれる人が誰でもいいかっていうとそうではなくて、うん、できるだけその身近な人、身近にいる人の応援っていうのが、まあ時には厳しいことも言われるけれども、その身近な人の応援があるからこそより頑張ろうって思えるし、うん、その人の応援の力ってやっぱりすごい大事なんだなというふうにね思っているので、いいですね、その奥さんがまず応援をしてくれるっていうのは、まあ、奥さんに限らずね、奥さんが、まあ、もちろんいらっしゃらない方とかねもいると思うんですけども、そういった場合はそのパートナーですね、うん、別に、夫婦でなかったとしても、うん、ビジネスパートナーの方が応援をしてくれるっていう、その応援力っていうのかな、それは本当にね、僕もいろいろやってみてね感じたことですね。すごいな、やっぱりいいよね、奥さんのねそういう理解があるとかっていうのはね、いいですよね。そうですね、うん、26歳で独立って、うん、お客様にも言われるんですけど、やっぱり若いって言われるんですよ、うんうんうん、ただ
奥さんはそれも何も言わずに、うん、やってみてってすぐ言ってくれましたし、うん、僕がこう悩んだりしてる時でも的確なアドバイスをくれたり、うん、もう本当に奥さんあってのサロンだと思います、うん、そうなんだ、はい、奥さんも一緒にそういうなんていうの同じ職種というかそういうことをしてるんですか、全然違うことなんですか。奥さんはあの、うん、受付を電話担当などを、うんうん、たまにやってますね。ただあの、うん、施術自体はもう僕が全部はやってます。あ、そうなんだ、はい、じゃあそういったもうあの何て言うんだろう、お客様に触れて実際に、施術するのはもうお一人でやっていて、その何だろう、店舗の運営というか、はい、そういった部分のサポートを奥さんがしてくれているっていう感じなんですね。そうですね、はい。へえ、そっか。お子さんは保育園行ってる感じですか、それともまだ一緒に見てるって感じですか。実は奥さん元保育士なんですよ。へえ、そうなんだ、はい、うんうん、今まだ保育園には入れてないですね。8ヶ月なんですけど、うんうん、はい、奥さんがお家で見てます。へー、はい、そうなんだ。僕も保育士なんですよ、実は。あ、それそうそう、あの先週ね、この放送の時には僕新聞に載りましたって言ったんですけど、あの週の後半にね、僕ね、あの沖縄のね、男性保育士なんか実践交流会みたいなのがねあって、あのそこでね僕テレビに映ってたっていうのが、ね、あるんですけど、すごいですね、そうそうそう、僕も実は保育士でした。まあね、そうか、そんな共通点もあったんだね。へえ、さあ、じゃあ実際にね今お仕事をねされて、いろんな方にねそのストレッチを通して喜びをねこう提供しているわけなんですけども、今後どんな風になっていきたいとか、こんな風にしていきたいみたいなのって、うん、ありますか。そうですね、自分自身、うん、もっともっと成長して、うん、ストレッチ骨盤矯正の良さを知ってもらいながら、うん、体でお悩みの方を一人でも多く改善できるようにサポートしていきたいですね。またスタッフを増やして、うん、店舗も増やしていきたいです、うんうん、まあ、プライベートではパパなので、うん、奥さんのため、自分のため、うん、イクメン目指して楽しみます。なるほどね。そうか、じゃあね、ここはねちょっとね仕事の話じゃないですけど、池村さんが考えるイクメンとはどんな人ですか。そうですね、うん、これもちろん正解ないんでねあの大丈夫ですよ、あのこれがイクメンって定義はないし、はい、あのお母さん方によってこれができたらイクメンっていうね、変な話、ゴミ捨てするだけでもイクメンって人もいるし、何言ってんの、おむつ替えもできなきゃイクメンじゃないわよっていうお母さんもいるので、幅はすごい広いと思うので、はい、あの自分が思うイクメンってどんな人なのかなっていうのをちょっと聞いてみたいんですけど、あの皿洗いをするとか、うん、掃除をするとか、うん、いろいろ、まあ、おむつを変えるとかもたくさんあると思うんですけど、うん、僕の中のイクメンは奥さんの気持ちを理解する、うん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 、奥さんがどう考えているんだろうとか、うん、そういったこう奥さんの目線で見れるのがイクメンかなと思いますね。なるほどね。じゃあそっか、そういうなんだろう、家事をするっていう感じではなく、あ、それもそれももちろんあるけど、はい、それだけではないってことね。あ、そうです。なるほどね、うんうん、目に見えなくても、うんうんうん、気持ちでできる、うん、そういったのがイクメンかなと思いますね。なるほどね、ありがとうございました。では番組後半ではですね、子育てのねことについてねちょっと聞いていきたいと思います。それでは一旦 CM に入ります。のコーナーみたいな形で、はい、おむつ定義だったり、お店の問い合わせ方法だったり、最後にしたことができるんですよね。こういうのを挟んでいって終わるっていうイメージです。はい。はい、そうですね。仕事してた感じなんか、保育してました。あ、そうです。もうずっとやって、で子供が、うん、あのできてやめました。あ、そうなんですか。
10秒前です。気づいたら10秒前だ。ビジネス天国沖縄、今週も、ね、お伝えしておりますけれども、今回のゲストはですね、ストレッチ専門店ハッピーストレッチサロンリーの池村さんにお越しいただいておりますけれども、番組後半ではですね、僕のコーナーに行きたいと思います。辛坊義也の子育てとビジネス。成功して豊かな方の多くは家族との関係がうまくいっているというわけで、このコーナーではゲストの方に家族との関係、特に子育てで大切にしていることについて、受け止める子育て提唱者私辛坊義也がゲストの方に質問させていただきます。さらに子育てで大切にしていることをどのようにビジネスに活用することができるかなども教えてもらっちゃおうというコーナーです。子育てだけでなくてビジネスにも役立つノウハウをゲストの方に直接質問していこうかなと思っておりますけれども、そうだ、何質問しようかな。前半でね、池村さんが、奥さんとのね関係というか、その仕事をしていく上で、奥さんにすごい感謝をしているというふうにね言ってたんですけれども、そうだな、何がいいかな。じゃあまず自分、子育てね本当始まって、まだ1年経ってない状態じゃないですか、はい。そんな中、自分としてはどんなことをね子供と関わるときに大切にしてるかなっていうのを一応これ皆さんには聞いてるんですけど、池村さんはどんなことを大切にして子供と関わってますか？そうですね、うん、まずは怪我させないっていうこと、仕事もそうなんですけど、やっぱり怪我させないっていうことと、あとはあの赤ちゃんが泣いてるとき、なんで泣いてるんだろうとか、そういったことですね。おー、そうなんだ、そうかそうか。あとはもう笑顔とかを一番大事に僕はしてますね。笑顔ね、それ大事だね、確かにね。そうかそうか。で実際にその先ほどね、あのこれからの目標というかそういう中で、イクメンを目指すというふうに言っていて、池村さんが考えるイクメンというのは、家事とかねそういうのをするだけではなくて、奥さんにねそのどう表現したらいいかな、寄り添うというかその気持ちにねその寄り添ってあげるっていう感じのことを指すよっていうふうに言ってたんですけれども、じゃあ実際にどんな感じでどういうことをねこの今、子育てに限らずでいいんですけど奥さんに対してどんなことをねあのやってるかとかっていうのがあればちょっとね教えてもらいたいんですけど、なんかありますか？あれですね、定期的に連絡は取り合ったりはしてますね。 LINE とかで大丈夫とか、今どんな感じとか、なんかあとはもうふざけた画像を送って笑わしたりなんかそういった、なんかコミュニケーションを多く取るようにはしてます。あ、そうなんだ、でもそれ大事だね、確かにね。そうですね、いいな、ふざけた画像、そういうなんだろうな、さっき、笑顔でいるって言ったじゃないですか、で僕も笑顔でいることはすごい大事だと思っていて、もちろんお父さんがね笑顔でいるってのも大切なんですけど、お母さんの笑顔を、子どもたちすごい大好きだしそれが見たいわけですよね。なので僕は
と自分の子育てのね講座とかでも言ってるんですけど、まずお母さん自身がねその笑っていられるようにしてもらうのがすごい大事だと思っていて、でそんな中その笑いを取るじゃないけども、その面白い画像をそのまあ LINE とかでね送るっていうのはすごいね僕はいいなとね思いましたね。でこまめに連絡を取るって言ってたじゃないですか。例えばどんな時に連絡を取り合ってるんですか。まあ子供大丈夫とか、うん、ご飯食べたとか、うんうんうん、今から帰るねとかなんかもう本当に日常茶飯事のことを連絡取り合ってますね、うん、はい、お店のことでしたら、うん、予約入ったよ何時に誰々さんとか言うと、うんうんうん、奥さんやったーって喜んでくれるので、うん、あそういったなんか小さなことですけど、うん、連絡取り合ってますね。そうか、でもそれはね大事だよね、はい、確かにね。今回とか今日ね僕本当に東京から帰ってきたばっかりで、ね、ラジオね今日出てるんですけど、僕も結構沖縄を離れてその、まあ、今回は東京でしたけどその前はフィンランドって全然日本じゃないとこ行ったりとかねするぐらい家族と離れることがねあるんですけど、やっぱりちょっとしたね連絡って大事だなと思うし、これは僕だけかは分からないんだけども、例えば奥さんにね何か、そうだな、おはようでもいいや、おはようとかお休みとかね、そういった挨拶っていうのかな、それをこう送ったとして、それに対する返信がないとちょっとね寂しいというか心配しちゃったりするんですよ。でもやっぱそういうちゃんとしたやり取り、こういうねやり取りがあることによってコミュニケーションも生まれるし、不安とかそういった心配もなくなるので、めんどくせって思わずにねなんかやってもらえるとねすごいいいんじゃないかなっていうふうにね思いますね。そうか、なるほどね、いいね。あとはそうだな、何がいいかな、何質問してみようかな。実際にそうだな、でも奥さんを大事にするっていうのは本当に子育てだけじゃなくてお仕事をする上でもね本当大切だと思うし、さっきもね前半の最後の方にねちょこっと話したんですけども、その身近な人の応援とかねそういうものは本当にすごい力になるので、まあ仕事をするだけではなくて、子育てをするという意味でもすごいね必要なことなんじゃないかなというふうに思います。あでさ、お仕事がそのストレッチとかさ、骨盤の矯正ってことをされてるじゃないですか、はい、これ奥さんにもなんか定期的にケアしてあげたりしてるんですか。そうですね、奥さんは子供産んだんで、うん、産後なんでまず骨盤矯正をしてあげましたね、うんうん、あとはもともと首のヘルニアとか腱鞘炎持ってるので、うん、そういったお客様が多いので、うん、奥さんにまず、まあ、モデルというかそういった意味で、ね、痛くないとか、うん、こんなしたらいいよっていうのを、うんうん、アドバイスをもらいながら僕が施術もしていきますね。ですので奥さんが一番受けてるんじゃないですか。でもいいよね、身近なところにモニターじゃないけれど、はい、モニターというか、はい、なんていうのかな、まあ、実験でもないしな、うん、でも、まあ、そういう人が、まあ、いいね言葉悪いけどいい実験体がいるわけじゃないですか、はい、それっていいですよね、きっとね。奥さんにとってもその自分の癒しの効果があるし、はい、ご主人にとってもその自分の仕事のスキルアップにもつながる、うん、でこれいいですね、これね。そうか、僕もなんかやればいいのかな。そうか、いいな、ストレッチとかそういうマッサージだったり、そうマッサージとかさ、こういうストレッチってさ、こう肌に触れるわけじゃないですか。肌に触れたりとか、はい、まあその患部にねこう手を当てるとっていうことをするじゃないですか。だからそういった意味でもスキンシップってすごい大事だと思うんですよね、はい、もちろん子供に対してのスキンシップも大事だと思うし、パートナーシップっていう意味でもそのスキンシップって大事だと思うから、
すごいなんかね、羨ましいと思ってしまいましたそうか、いいな、そういう意味では、そう、なんて言うんだろう、この何、マッサージ師じゃないな、なんて言ったらいいの、まあ、リラクゼーション系、リラクゼーション、はい、うん、カイロとかさ、はい、そういう人たちってそれだけもう一家に一人の本当セラピストみたいな感じでさいるっていいですね、なんかね、はい、うんうんうん、そうか、さっきストレッチ教えてもらったじゃないですか、こう、はい、あのね、なんか腱鞘炎に抱っこしてるからね、腱鞘炎になりやすいって言って、はい、こうやってあの手のひらこう肘伸ばしてピーってね、はい、引っ張るってやつ、これ自分にですけど、例えば今度逆で相手奥さんにね、なんかやってあげるとしたら、まあもちろんプロじゃないので、はい、あの安全とか考えたらちょっとなんかすごいのはできないのかもしれないですけども、例えば簡単にできるような、簡単で少しでもなんかそういうリラクゼーション効果があるようなものって、あ、まあ旦那さんがやってあげるっていう意味でね、はい、何かできそうなものってパッて浮かびますか？そうですね、うん、まあ直接触ることも大事なんですけど、うん、なんかアロマを焚いて匂いを良くするとかでも、アロマね、はい、リラクゼーション系にもなりますし、うん、美味しい料理とか作ってもあれじゃないですか、まあ嬉しく、うんうんうん、体も喜ぶと思います、はい、あ、そう、料理って言ったら調理師免許持ってるんですよね。そうなんですよ、はい、僕実は、ね、そうそう、健康にも興味を持って、うん、沖縄調理師専門学校に通い、うんうん、調理師免許も持ってます、ね、はい、すごいよね、調理師免許取っちゃうんだもんね。僕はそこまで、ね、やんないですけど料理ね、まあ、作るは作れるんであれなんですけど、まあ、すごいね、そのなんて言うんだろう、内面だけじゃなくてね、うん、その、まあ、筋肉とかそういったものをほぐすっていう部分と、そうっていう意味で言ったら、まあ、外的要因になるのかな、ね、実際に施術手当てをするっていう意味では外的要因になると思うし、その食べ物っていう部分でいくと内的要因に、ね、なると思うんですけど、そんな感じでね、本当に、うん、両方のね、内側と外側から、ケアをしていくっていうねことができるっていうのはね、すごいと思うなと個人的に僕は思ってしまいましたけどもありがとうございます。いい、そうか、料理も作ったりする、普通に。普通には作らないです、たまにです、たまにっていうのも奥さんが上手なんですよ。へえ、はい、そうなんだ。美味しくて、はい、うんうん、弁当作ってくれたりして、うんうんうん、はい、ですので僕はたまにです、たまに、あでもそのたまにが大事だと思う、はい、うん、たまに、あのね、たまにもやらない人もいるから、はい、っていう意味で考えると、たまにでもいいのでやるっていうのもね大事なことだと思うな、うん、うん、本当に主婦の方ってさ、あの休みないじゃないですか、はい、だからそういうたまにでもいいのでなんかやるっていうのはね、すごい大切だ、まあ、自分ができることをねやるっていうのはすごい大切だと思うし、できないことを無理やりやってし、うん、でね、なんかあたふたするぐらいだったら、できる、自分ができることをね、できる範囲でやるっていうのはすごい、まあ、子育てでは大切だと思うし、もちろん子育てだけではなくて、うーん、お仕事をねするって中でもやっぱりね大事なんじゃないかなというふうにね思っております。というわけで以上、辛坊芳也の子育てとビジネスのコーナーでした。さてさて、ちょっとここからはまあ告知という形でね行きたいんですけれども、お店ではなんかただ施術をするだけではない感じみたいですね。そうなんですよ、ほう、実はあの、うん、奥さんの愛情たっぷり、うん、手作りおむつケーキを販売しています。ふーん、そうなんだ、はい、サロンには3000円の店舗に置いてるんですけど、うんうんうん、オーダーメイドで2000円から作れますね、
4月から販売してるんですけど、うん、ちょっと人気殺到で、はい、出産祝い誕生祝い、うんうんうん、ぜひおすすめです。そうなんだ。これなんでおむつケーキもそこでやろうと思ったんですか？あの奥さんが手先やっぱり器用なので、うん、あのそういった意味でマッサージする方以外の、うんまあ、ツールというか、うん、そういった意味で知ってもらえればサロンをいいかなと思いまして、うん、奥さんがこう本当に奥さん趣味でおむつケーキを作って友達とかにあげてたので、うん、これ売っちゃおうってなって。へー、はい、まあ、冗談で僕が作ってるって言ってますけどそうなんだ、はい、本当に、うんうん、あの可愛いです。僕が言うのもなんですけど、うん、皆さん喜ばれてびっくりしますね。どんな方が買ってってくれるんですか？本当にね、さっきのお客様のお客さんの層で言ったら20代女性とかからね50代ぐらいまでの、ね、幅広いじゃないですか。どんな方たちが実際にオーダーしてあのそのプレゼントをされたりしてるんですか？そうですね、やっぱり女性が、うん、あの友達とかにプレゼントすることが多いですね。うん、僕もあの出産祝いとかには友達にあげたりしますし、うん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 、1歳の誕生祝いとかにも作ってプレゼントしてますね。そうなんだ。作るの手伝ったりとかするんですか？あのノータッチですっていうのも僕、うん、あのあんまり器用じゃないんですよ。へー、多分あこうマッサージとかの仕事ストレッチしてるんで器用って思われる方が多いんですけど、うんうんうん、あんまり器用じゃないので。そうか、使う、なんていうの、使う部分が違うじゃないけども細かさがないかもしれないですねですのであの手伝うって言って言いましたけど、うん、断られましたていうのも衛生面にも気をつけて手袋して、うんうん、ちゃんと本当に綺麗な場所で髪の毛も入らないようにしてるので、うん、そういった意味でもあの衛生面もしっかりしたおむつケーキを販売してますね。そうなんだ。で実際にそういうのは何だろう、どこで店舗というかお店にはその何飾ってあるのは何種類か飾ってあったりするんですか？あ、そうなんです、お店にも、うん、あの置いてるんですけど、うん、あの一番はブログとか、うん、Facebook、うんうん、インスタなどを見ると、うん、もう買っていかれた方の写真と一緒に載ってますし、うん、このおむつケーキだけのも載ってますので、うん、あの見るのには一番いいかなと思いますね。あ、例えばそこに載ってないこんな感じのみたいなオーダーをしても、うん、はい、そういうのにも対応してくれたりするんですか？もう何でも大丈夫です。すごいね、はい、昨日注文あったんですけど、うん、6000円とい う, う、はい、なんかすごいの注文入って今日朝5時ぐらいから作ってましたへー、おむつケーキで僕あんまりね、そのなんだろうな、ちゃんとしたの見たことないですけど、はい、何段ぐらいなんですか大体？あの3段とか4段です。で今回そのオーダーいただいたのって結構な段数になりそうな感じですか？6000円のはすごかったですね、うん、5段ぐらいあって、はあ、もうボリューム満点で本当にあの他のお店よりも少し、うん、安めで出してるんですよ。まあ、奥さんがたくさんの方に知ってもらいたいっていう思いがあるとは思うんですけど、うん、そういった意味で本当にボリュームもすごく、お値段もお手頃だと思います。そうなんだ。で2000円から作れるよという感じなんですね、はい、そうなんだ。でさっきね、その写真とかはね、あのブログなり、まあ、Facebook なりインスタなりを見てくださいということだったんですけども、どんな風に検索すれば出てきますか？サロンリーストレッチと検索すると出ますし、うん、沖縄おむつケーキ、うん、宜野湾市でも出ると思いますね。そうなんだ、はい、ぜひね、そのおむつケーキね、どんなのがあるんだろうっていうのもね、もちろん見るだけでもね、あの、まあ、これからプレゼントしたいっていう人はイメージができるだろうし、まあ、これと同じのでっていうオーダーもね、もちろんできるわけですもんね。そうか、ぜひね、そんなね感じでね、おむつケーキ、ね、ご主人は施術をして、奥さんはね、そういうおむつケーキをするという、本当にお互いが何だろうな、自分が得意なことで、それでね、あのお客様をね、喜ばせているっていう意味では、すごいいい
と思うし、支え合うっていう意味でもね、すごいいい関係なんじゃないかなっていうふうにね思いました。じゃあ最後にこれは言いたいというような渾身の、はい、メッセージがあればぜひぜひ。はい、うん、日頃の体の痛みやストレスでお困りではないですか。全力で僕がサポートしていきますね。一人で悩まず僕に任せてください。お、はい、で、まあ、あのブログ、フェイスブックも先ほども言ったんですけど、うん、毎日更新してますので。あ、すごい、毎日やってんだ。毎日やってます。すごい。はい、で一人で簡単にできるストレッチ動画なども YouTube にアップしてますので、うんうんうん、もしよかったら見てください。へ、これからも楽しみながら成長していきたいと思います。うん、まあ、最後に奥さんに一言。お、はい、名前 OK ですかね。あ、僕は僕は大丈夫ですけど。いいですよね、僕はいいですけど、あのご主人が問題なければどうぞ。はい、奥さんの静か、いつもありがとう、愛してます。はい、以上です。自分で言っといてそんな恥ずかしがらないでくださいみたいな。これサプライズです。ね、あの奥さん聞いてたらね、メールなりね、あのツイキャスなりしてくださいね、これ見れますからね。はい、じゃあもう一回ね、あのお店の場所とかね、営業時間とか、はい、あのそういった詳細な情報などなどあればね、ぜひ教えてください。はい、お店の方は宜野湾市内泊にありますね。あの、うん、新しくできたスターバックスを左に曲がると、うんうん、まっすぐ行くと左手に白い建物でありますね。うん、はい、で定休日火曜日で、はい、あの日曜日は昼の1時まで営業してますね。うーん、あ、そう、日曜日も空いてるの。はい、1時まで空いてますし、はいはい、それ以外は朝の10時から嬉しい夜の8時まで、うん、仕事帰りの方も皆さん来ますので営業してます。なるほど、はい、そっか、比較的あの受付してもらいやすい時間帯とかってありますか。そうですね、昼がいいと思います、ね、昼、はい、午前中は結構混み合う時間帯なので、うんうんうん、昼の3時とか4時ですと、うん、予約しやすいと思いますね。そうなんだ。ただまだ僕一人でやってますので、うん、もう予約優先になってますので、うんうんうん、もう皆様本当に次回の予約入れて帰っていく方が多いので、うん、前もっての予約をおすすめしますね。そうか、はい、本当にリピート率も 90% ぐらいなので、うん、へ、はい、本当にもう予約はおすすめしません。突然ガチャって開けて入ってくる方もいるんですけど、うんうんうん、開いてたらいいんですけど、うん、ちょっと施術中ですと、うん、待ってくださいってなるので電話予約おすすめしますね。なるほどね。そうだね、いきなり来て本当に入れたら超ラッキーみたいな感じで、はい、ね、行ってね、はい、あのじゃあ予約優先ですとか言って予約の人がバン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 来てしまったら半日以上そこでちょっと時間もったいないですね。ですよね、はい、そうか、なるほどね。ぜひね、あの、まあ、さっきもねちょこっと動画じゃないや、まあ後で動画見ていただければね、この番組でね、あのアップする動画見ていただければ、うん、ストレッチのね、動画も見ることできますし、ご自身のね、そのこのサロンのね方でも、あ、YouTube のチャンネル、 YouTube チャンネルみたいな感じで登録してるんですか。 そうです、はい、サロン D で YouTube 検索してもらえれば、うん、あ、それも同じ名前で出るんだ、はい、うん、なるほどね、そうかそうか、というわけなので、ぜひね、あ、そこの動画ではどんな種類というか、どういうカテゴリーみたいなのがあるんですか。自分でできるストレッチとか、うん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 、あとはなんか僕のメッセージとかもたまに流したりしてます。僕のメッセージ、はい、なんか誕生日迎えましたみたいなことも。うん、そっか、はい、なんか面白いですねそれ。でもカミカミですよ毎日よかったら見てください。はい、なのでね、ぜひね、気になる方は、サロンリーストレッチで検索してみてください。というわけで本日のゲスト池村さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ、ラジオの前の皆さん、またね、1週間素敵にねお過ごしください。お相手は受け止める子育て提唱者の新保よしやでした。それではまたお会いしましょう。
そんなに楽しかったです一安心な感じですか、ね、でも楽しかったですね、うん、今携帯見たら友達から殺到してるそうです。じゃあじゃあ。どうぞ。ありがとうございました。ありがとうございます。楽しかったです。いいな、いいな、なんかメッセージいいな。あれ、よかったっすよね。ねえ。これは見せてたんですよ、この紙は。あれは、あの一言は言ってないんで。あ、そうなんだ。いいね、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 いい